まあ、ミルコがフリースロー決めてくれると思ってたんですけど、まあ、落とした時用にもアレックスとはクロスしてリバウンド行こうっていうのは打ち合わせしてて、まあ、でその時たまたま自分のところに落ちてきて、まあ、でそのサンバが多分クロスに対応できてなくて取れて、まあ、6秒あったんで、まあ、1回とりあえず落ち着いて外を行ってみて様子見ようかなと思ったら、目の前にまたドライブコース入ってたんで、まあ、そこを攻めて、まあ、サークルで出てきたんで、もうフロートしかないなっていう、まあ、本当シンプルに時間的にも自分が行くしかないなっていうのがあったし、まあ、フロートもいつも練習シューティングの最後とかによくやるんで、まあ、別に不安なシュートでもなかったし、決めれる自信はありましたね。もう本当にイメージ通りって空いてった道をどんどん辿っていったらやってきたシュートだったんで、まあ、やってきた練習も間違ってなかったし、1点ビハインド残り5秒以下こそ落ち着いてやるのがベストだなって思いましたね。そんなシュートに対して何も褒めてないと思いますね。まあグッドショットだなみたいに言われて終わりです。でも本当あのシュートで勝ったんじゃなくて、40分間みんなやることやって、最後に、まあ、ザックが決めて勝っただけだからみたいな。ルカは別に一人だけを持ち上げるタイプのコーチじゃないんで、まあ、僕の別に言われるのを期待してたわけでもないし、言われてたとしても多分おい、いつも言わねえのになと思ってただろうなんで、まあ、いつも通りでよかったっすけど、まあ、今はコストいつも以上に思うんですけど、バスケットやれて本当に幸せだと思いますし、まあ、それでより楽しくやっていきたいなというのはある中で、パワーフォワードからスモールフォワードにポジションチェンジしてからこれで4年経つかな。で、まあ、その中でやっぱり自分自身も、いろんな技術だったり成長していかなきゃいけないし、もっとオールラウンダー的に安定した仕事できるプレイヤーになっていきたいなと思います。で、まあ、ファンの方には本当にまだどういう状況になるか分かんないし、まあ、いろいろ難しい時期でもある中で、会場に来れなかったとしても画面越しにその、まあ、気持ちと後押しは伝わると思うんで、どういう状況であれ後押しをぜひしてもらいたいですし、まあ、アルバルカーズとかのウィーの力でいつも僕ら勝ってると思うんで、まあ、引き続き支えていただけたら幸せだなと思います。